大門でございます。分かりやすい話をしたいというふうに思いますが、今日は働く女性の中でもですね、家族経営の中で働く女性やお母さん方の処遇、特に税に関わる問題について取り上げたいと思いますけれども、まず大臣に伺いたいと思いますけれども、自営業者の多くというのは家族経営で成り立っているケースがほとんどといいますか多いわけですね。で、大臣も与謝野さん東京一区でございますから、特に新宿とか港区にはもうお父さんお母さんでやってるお店ってのはたくさんあると思いますし、そういう自営業の方も多いと思いますけども、私はこの本当に働くお母さん方っていうのはですね、お父さんを支えながら大変ご苦労されていると、そういう姿も与謝野さんもご覧になったことあると思いますが、案外あまり日の当たらない、焦点にならない、ところありますけれども、こういう、業者婦人といいますか、そういう方々、事業主あるいは家族従業員を含めて今300万人を超える方々でございますけれども、私は経済全体に対する役割、果たしている役割とか、あるいはその社会的位置づけというのは決して小さいものではないと、大変大きなものがあると思いますが、与謝野さん普段からどういうふうにお考えか、まずお聞かせください。与謝野国務大臣。今私の地元で商店等は従業員はなかなか来てくださらないんで、ご主人と奥様ないし家族の方が、商店中小企業をやっておられるということで、そういう意味では私の選挙区でもはや商店とか中小企業で従業員を雇える人というのはほとんど実はいないということで、家内労働的に商店も中小企業もやっておられるということが実情でございます。私も大臣と同じ認識でございますので、今日はそういう方々の長い間の希望になっていることについて、ぜひ改善の方向で捉えてほしいということで取り上げたいというふうに思います。資料の1枚目にですね、所得税法第56条廃止を決議した、あるいは意見書を国に挙げた地方議会と税理士会を地図の中に落としてございます。で、所得税法56条について初めてお聞きになる方もいらっしゃると思いますので、委員の中にもですね、とにかくこれをやめてくれと、廃止してくれという要望がものすごく出ているわけです。ここに書いてある税理士会だけではなくって、全国商工団体連合会、全商連の皆さんも長い間要望してきている事項でございます。まずちょっと財務省簡潔にですね、この所得税法56条というのは何なのかと、何の目的で定められたのか、ちょっと簡潔に説明してもらえますか。加藤主税局長。お答え申し上げます。所得税法第56条では、事業主から生計を維持する親族が事業に従事したこと等により支払いを受ける対価については、その事業主の事業所得の計算上、必要経費に算入しないこととしております。またその親族の必要経費については、その事業主の必要経費に算入する旨規定されています。要するに家族従業員の給料は経費に認めないと。その理由は、所得をお父さんの所得を分割して課税を低くする目的で使われる可能性があるということを、民主的なシャープ税制ではありましたけれども、そういう提案をしたときに当時の国税庁といいますか、そういう心配があるということで、認めないということになってしまったわけですね。これについて先ほどありましたとおり、もう廃止してくれと、そろそろやめてくれと、こんなものはと、税理士会からもいろんな団体からも出ているわけですけれども、どういう実害が出ているから皆さん廃止してくれとおっしゃっているのか、財務省は把握しておりますか。加藤主税局長。お答え申し上げます。地方議会や税理士会の方から所得税法第56条の廃止についての決議や要望があることは承知いたしております。でこのご要望の内容につきまして、私ども、いくつかの論点を承知しております。つまりですね、もっと具体的にもいろいろ実害が出てるんですけども、外国と比べて、例えば韓国から日本に来て日本人の方と結婚した女性がですね、でお父さんの仕事手伝って自分の給料が経費にならないというのを日本で
はならないというのを聞いてびっくりして、なんと遅れている国だというふうに言われたそうでございます。でさらに言えばですね、例えばその、まあ、今ありましたね、2枚目に資料をつけてありますけれども、青色申告を届け出をして青色専従車工場に専従車ということならば一定のものがそのまま経費にできるというふうにしているわけですね。でそうじゃない白色事業専従車工場だともう定額の奥さんの場合だと86万しか引かないよと、こうなっている、こういうふうな今現状になっているわけです。でその中で例えばこの白色の方なんかはですね、こういう86万の控除しかありませんから保育園にお子さんを預けようと思った時にですね、所得証明が取れないと、働いているという証明が出せないと、それで民生委員の方に頼んでわざわざ所得証明を働いているという証明をしてもらわなきゃいけないとかですね、例えば人の保証人にもなれないと、働いているんだけどこの86万ということだけですから所得がないということで人の保証人にもなれないし、ご自分が、まあ、お母さんも一緒に仕事したりして車を運転したりするわけですよね、運んだりするわけですね、いろんなものを。その時に事故にあったりすると、死亡した時だってそうなんですけども、休業保障だって、低い金額でカウントされると。例えば専業主婦だったら1日5000円いくらの保障になるんですけど、専従車、この白色専従車企業のお母さんの場合だと今の時点だと2356円しか休業保障の金額として認めてられない、認めてもらえないと、こういういろんな不公正といいますか不利益が実際出ているわけでございます。でこの2枚目の表のでいくとですね、大体まあ今青色専従車企業にすると200万ぐらいが平均みたいなんですけど、まあ例えばですね、あるお店で、お父さんも含めて事業所得が1000万ぐらいだとします。で奥さんのが一緒に仕事やってると、まあ、控えめで200万だけ奥さんの給料を青色専従車工場で引いた場合と、それができなくって白色白色で86万しか引けなかった場合、この税額を比べてみるとですね、青色の場合だったら奥さんの分200万円、引けますので、税金は約80万円ぐらいです。で白色のままだと115万円、30万円ぐらいこう差がついてしまうんですね、払う税金も。同じ仕事やっててですよ、同じ仕事やってて、で同じ仕事やってるのにこの申告制度でこういう差がついてしまうと、これはやっぱおかしいんじゃないかと私思うんですが、いかがですか、財務省は。加藤主税局長。お答え申し上げます。事業所得につきましては、まあ、個人事業者が売上および必要経費を、まあ、適切に記録記帳しまして適正申告を行うということが大変重要でございます。ただ我が国におきましては、まあ、全ての個人事業者について記帳帳簿等保存義務を課すのではなく、まあ、帳簿書類を基礎として適正な申告を奨励する観点から青色申告制度を設け、まあ、青色申告者については正確な記帳と帳簿書類の保存を求めまして、その申告には各種の税制上の優遇措置の適用を認める、まあ、こういう税制の構造になっておりますので、その点はまず前提としてご理解いただきたいと思います。その青とか白とかのその前提は私間違っていると思うんですよ。この問題どう考えるかといいますとですね、そもそも働く人が実際に働いている人がいて、で税法上その人の人権をですね、人格を存在すると働いていると事実を認めるかどうかという、これ人格とかその人権という税法上のその概念の問題で、その申告でどうのこうのはね、その後の話なんですよ。まずその、働いているということを税法上認める、その人が働いている、つまりその人の人格を認めるかどうかというのが大前提の話でございまして、これを青だったら認めてあげるとか白だったらどうのこうのというのは勝手にですよ、財務省というのか、もともと大蔵省といいますか国税省が勝手にそんな本当に非常に大事な基本的な権利のに関わることを勝手に制度でですね分けちゃってると、これ越権行為でありですね、おごりなんですよ、やっちゃいけないことなんですね。でだから本来そういうことで考えたら、そういうわ制度によって人が働いていることは働いていないと認めないというようなことはあっちゃいけないというのが基本的な考えだと私は思うんですけど、
予算の第二いかがお考えですか。基本的な話としてまず予算の国務大臣、まあ、同じように働いている人、同じ税制が適用されるというのは先生のおっしゃる通りだと思いますが、やっぱり税務署が見てある程度の確信を持てなきゃいけないわけでして、やっぱりそういう意味では帳簿とかそういうものを整備していただくかいただかないかっていうのがやっぱり差が出てしまう、これはやむないことだと私は思ってます。大門美樹君。ですから与謝野さんね、税務署が見てという考え方が間違ってますよと申し上げているわけでございます。じゃあですよ、青色申告ならですよ、ね、このなぜこういうふうにしたかというと、帳簿をつけてもらう人だけ、昔ですよ、今は白色だと つけろとなっていますけどね、昔ね、人だけ、その、所得を分割して課税逃れといいますか低い税金で済まそうとする恐れがあるから、帳簿をつけてもらおうと、なんか そこも飛躍しているわけですよ。例えばじゃあ青色申告だってですよ、帳簿につけたって実態と違う給与を書いちゃったらどうするんですか。結局は調査でしかわからないでしょ、まあ、そういう、ね、悪意な人がいたとした場合としても。それ同じなんですよ、白色でも青色でも。そうでしょ、書いてあるからといってね、言ってみなきゃわからないわけでしょ、税務署だから疑って調査してるわけでしょ。だからそういうことなんです。だから関係ないんです、青とか白というのは。その、この制度分割して、課税を低くしようということを防ぐには関係ないんですよ、まずね。それが基本なんです。でその上でだから青色申告だってそういうふうになるわけですよ。で考えてみるとそんなことじゃなかったと私は思うんです。今おっしゃった通り、税務署が見てあるいは税務署が行って調べてと、この時に帳面をつけてくれてれば調査がスムーズにいくと、これだけの話ですよ。資料を保存しておいてくれれば調べやすいと。そのインセンティブとして飴としてね、飴としてこの、青色だけ先住者給与を認めるということを続けてきた以外ね、今となってはですよ、何の意味もないというふうに思います。で3番目に資料をつけましたけど、これはもう恥ずかしい話で、他の先進国はですね、大体もうこの認めてるわけです、家族従業員の経費をですね。でこれはもう時代遅れといいますか、他の国では認めてるわけですから、もう日本でもそろそろ改めたらどうかと、もう遅きに知ってんじゃないかと私は思いますけども。で多分今まで先ほどの話だとね、他の国は記帳義務がありますと、ありますと。で日本は青色はありますと。しかしここに書いてあるでしょ、財務省ね、白色だって昭和59年から記帳義務になってるわけです、なってるわけです。だから私から言わせると、昭和59年からもう白とか青とか言わないで全部必要経費に認めるべきだったと。皆さんの100歩譲ってですよ、皆さんの理屈に従ったとしてもですね、昭和59年のこの白色申告者も記帳義務、資料保存を義務化したわけですから、これはアメリカとかイギリス、ドイツ、フランスはこういう青色とかないですよ。韓国は緑色申告というのを作りましたけど、普及しないんでやめちゃったんですよ。だから日本だけなんです、この青色とか白色とかこうやってるのは。であえてそういう記帳をしてほしいと、記帳した人にはやっぱり負担かけてるから何らかのメリットを与えようと思うならば、こういう人に関わる、人の給与とか、税法上の人格に関わることではない特典を、今でもありますね、青色申告特別控除とかありますよね、別の特典で帳簿をつけていただいたこととか、資料をね、きちんと揃えてもらったと、青色申告の方だけ特別に負担かけていることについては、他のことでインセンティブ、特典を設けるべきであって、このに 人格に関わるもので差別をするというのは、もうおやめになるべきだと。私はそういう時代、もうそんな当たり前の話をしているわけですけども、で、大体有識者の方々、よくいろんな今の意見を見てください。もうほとんどどんな立場の方であれ、この56条はもう所得税法の中で本当に化け物みたいなもんだと、未だ残ってると、これはもうそろそろもう変えるべきだ、考え直すべきだという意見が非常に多いんですよね。そういう点でいきますと、何のこれ置いとく根拠何もないですから、
青色とか何だとか言うならば他のことで得点つけなさいよ。この人に関わることはもう本当に検討すると、研究検討すべきだというふうに思いますが、大臣いかが思われますか。与謝野国務大臣、少し研究してみます。大門美樹君、そうおっしゃってもらうともう行くことはありませんので、これで終わりたいと思います。非常に時代遅れになっているということは財務省全体でよく認識してもらいたいと思います。ありがとうございました。